待って、ドキドキする。今の心臓の音聞いて。やばくない？鼓動が速くて、力強いんだよ、寝起きのこの鼓動の音が。これ心臓に負荷かかりまくりなんだよな、マジで。ほんとちょっと寝起きはやべえってこれ。寝起きはやべえ。全く聞こえない？止まってない。聞いてもいいかい。うわ。やばいっしょ。こんななんだって、ほんと寝起きでさ、叫んだりする。だからいつも寝起きは1時間ぐらい布団の中に入ってるんだよ。